あぶねー。インポスター、クソデカ顔文字。クソデカ顔文字。ボタンを押して早送りに打ち震えています。ありがとうございます。早い、早い、ありがとう。めっちゃ早かった言いたい反面、まあいいか。絶対収束入ってたな、これは。フルコンさんが言っていいやって、はしごを段飛びしてたんだろうな。ロッククライミングやってそう。右側から登ったかもしれないですね。じゃあ、あー、状態になれる。ジャンプか。お、なんで？なんで？なんで？自投票。誰だ？自投票。悪いやつだ。投票ゲー。入れたのは。もう黙ってろ。貨物は消え、めっちゃいる。うん、クソでけえ。クソでけえ、これも。やな、俺の。3。9。まあ、なんか。晩餐だったら、停電前にアーカイブからシャワー室の方に向けていくのは見てます。あ、同じく停電前にアーカイブからシャワー室、はい、停電って、はい、直近のですよね。直近です、はい、直近の、あの、まだ電気、あのサボタージュの5、6秒前ですかね、うん、それなら、晩餐殺しは寺蔵さんはできないです。うん、あれ、リオンさんってどこで見てたっけ。あれ、ボタン押す部屋付近に。ああ、そういうことね。みんな、そっかそっか、ごめん。今の見たミーティングで見た。直近だったら、何秒ぐらいですかね。寺蔵さん昇降機の右下の電気室、あ、アーカイブ撮ってましたね。アーカイブ撮って、停電直して、ミーティングルームの上行って、ボタンですね。そのシャプシス抜けていくときに僕もセラゾーとすれ違ったんですけど、あ、いたいたいた、フルコロンさん、フルコロンさんもいて、うん、俺が最後まで残ってシャワー室のタオルを全部回収して、はいはい、でその後アーカイブの上の方行ったときに、あれ、そのときフェコロンさんとすれ違ったそこですね、アーカイブですね。ああ、でその、そうですね、ボタン、このボタンが押される少し前にメインホールですれ違った人って誰か、うん、すれ違ったな。誰も見て会ってない。レシーさんだったぐらい。ね、停電になった、この最後の停電なんですけど、停電になった時、はいはい、メインホールのタスクをやるために、入ってったんですけど、その時ちょっとマップ見ながらだったんで、誰かとすれ違って、メインホール右側の中入ってった時に停電直り、シャワー室入ってタオルを取って奥まで入って、で、タオルのとこに今やろうとした時に、アーカイブ側の扉開けてたのがペコのさん。そうです。うんうん、それがじゃあ、あれじゃないですか。バンドレットさん？最終目撃シャワーでしたっけ、バンドレットさんの。その、僕が、その、もうその状況だと15、6、いやもう20秒ぐらい前の話です、ね。20秒か。お前、15、15秒。さんと会ってるんで、無理かな。俺とすれ違ってからかな。そうそう、いや、寺蔵さんの前です。
進めれなそう。先端恐怖症。しゅ。早押し。進めるのかい？結局最終目的が25秒前くらいのシャワーってことでいいですか？ 20ぐらいですね。分かんなくなると思うから、晩さん殺しか突き止めない。分かる。だから晩さんの話を。晩さんでしょ、今。晩さん。晩さんを。寺蔵さんとすれ違う前に、寺蔵さんとすれ違う前に、晩さんをアーカイブから下の方に、シャワー室の方に抜けていくのを見てます。はい。うん、アーカイブから、下の方。はい。でそれから5秒ぐらいかな、わかんない、まあ、もっとあったかもしれない。その後に寺蔵さんそれ違ってって形です。俺は違うってことだよね。多分寺蔵さん難しいんじゃないか。だらないとレイシーさんが見つけてると思う、うん、最後展望であったのって大好き綱さんでしたっけ。あれ展望は行ってない。行ってない。違うか。あれ展望僕だけど見てないな。多分絶対だけど、あ、綱さんだ。一応いましたけど、チラッと見た気がしたから。だってほら、単純に寺澤さんがその後ミーティングルーム来てるから寺澤さんはできないでしょ、晩餐殺しを。無理です、うん、あ、停電直したのケニーさんですか？俺かな。いや、僕じゃないです。いや、多分寺澤さんじゃないですか。はいはいはい、初号機のとこで直しました。あ、そこか。はいはい、ありがとう。センターさんとすれ違ったのはセキュリティじゃないかな、多分。セキュリティか。寺蔵さんが直してるの、僕、昇降機の上の階段、端ごげで見てました。うん。見てましたというか、さんは。リオンさんは何のために戻ってきたの、ミーティングルーム。うん、殺されるかと思ったんだけど。いや、なんか、私も殺されるかなと思って、ビクビクしてたんですけど、殺されなかったから、なんか、ミーティングルームから降りてきたんですけど、また戻ってきて、僕がボタンを押すのを見張るような形にして、僕は、キルクール開けるの待ってんのかなと思いました。いや、もう殺してます、だったら。いや、だから、ごめんなさい。じゃあ、殺して、じゃあ、殺して。ごめんなさい、ケニーさんって天文どの辺にいました？いや、僕ね、誰ともほぼ会ってないんですよ。展望には行きましたけど、多分すれ違ったかどうかわかんないです。武器庫キッチン展望デッキ2往復ぐらいしました。なぜ2往復？あれ、いや、なんてない。停電だ。いや、2回ぐらい停電なりませんでした。初期ゲストに展望されるのは知ってる。絞られなさそう。見られたかな。バレたくせー、これ。アーカイブ右のビリヤード場の右上です。5秒前ぐらい前に、診察室見た時にはもう青死んでて、直近僕リオンさんとアーカイブ一緒だったんですけど、その後後ろからレイシーさん来たんで、僕レイシーさん怪しいなと思ってます。あ、それだったら私もアーカイブで出て昇降機からミーティングルーム上がってって。あ、オッケーオッケー。じゃあレシさん違う。フルコンごめんなさい、ちょっと待ってください。あ、フルコンちょっと待ってください。あの、津田さんってアーカイブからどっち行きました？右だから、最終的にフェコロンさんとすれ違ったかな、今貨物室で。センターさんもいましたよね。はい、貨物室。多分僕が先かな、はい、そうなると。いや、津田さんがあのメッドベイの扉付近にいました。津田さんがその後にセンターさんが上側にいました。アドミン見てたんですけど、基本的に左には俺ぐらいしかいなくて、だいたい右に固まってました。昇降機に3、アーカイブに2みたいな状況が、5秒ぐらい前かな。で電気室にずっととどまってる人がいたんですけど、タスクやってたっていう人います。その人白いな、白いなと思って。から診察行ってごらん。フルコンも容疑者入りそうなんで、最初から言っておきます。エンジン脇で金庫でタスクやって、お宿舎前通ってトクトクで右行って、アーカイブのタスクやって、今シャワー室かなです。はい、フルコンさん違うと思います。
うん、ラウンジで殺した後にアーカイブの下のドア開けようとしてたんで、ああ、でもラウンジで殺してわざとその何出られない状況にするとは思えないんで、アーカイブ右で死んでるのに。ありがとうございます。はい、はい。私が停電直した後、左からフルコンさん来たんだよね確か。そうですそうです。その後のアーカイブ側行った時に。ケニーさんとすれ違ったんだっけ？はい、僕が綱さん先で、ラウンジ側からリオンちゃんが来て、リオンちゃんはアーカイブで残して私は貨物室に行ってるって感じ。もう一回話しませんか？そうですね、ザッそうですね、したいですね。でもベントとかもラウンジにはないしな。そうですね、うん、いい切り刺さったなこれ。フルコンさん見られてなかったか、危ねえ。めっちゃ怖い、めっちゃ怖い、ケニー、めっちゃ怖い。今、タスクやってて、タスクやってから朝はと思って。タスクやって、僕の方に近寄ってきたのがめっちゃ怖い。まだキルクル開けてないと思います、ね。まあ、そうそう、開けてないから、大丈夫と思って。できるなと思って。いやいや、場所的キル、初手キルじゃねえや、電気、まあ、まあまあさっきのキル、うん、はい、うん、そうですね、あ、まあ、でフルコン目線でもそのトクトクで右行った時に、うん、ケニーさんがもう右、ケニーさんとレイシーさんも右側に行って、僕が先にアーカイブ行ってケニーさんが来てるんで、ケニーさんってその直前メインホールいましたよね、はいはい、メインホールシャワー室アーカイブ行って、その後昇降機まで行ったら、綱さんフルコンさんと会って、トゥクトゥク左に行く誰かを見ました。それ私だ。はい、なるほど。じゃあレシさんじゃないと思う。その時に、リオンさんをあのタオルのとこに残して、私は昇降機で、うん、あの左に向かってるんですよ、うん、だからそこからリオンさんはラウンジまで移動したってことだよね。じゃあ、どこでしたっけ、死体って どこでしたっけ、死体はアーカイブ右の、あそこラウンジっていうのか、ビリヤードの上の右上です。ああ、じゃあもう出てすぐのとこですね。はい。だから私の犯行は結構きついんじゃないかなっていうのが。僕目線そうですね、フルコンさんで石さん上だと思います。フルコンさんはどの辺にいたんですかね、基本的に。アーカイブした。あ、基本的に、あ、ごめんなさい、フルコンさん。フルコンさん。石さん無理になるの、うん、フルコンさん どういう経路でアーカイブの方に行ったのかなと思って、はい、エンジン金庫昇降でトゥクトゥクアーカイブタスクやってシャワー室で、そっからまたアーカイブに、いや、でアーカイブやった後シャワー室で最後終わってます。で、その後ケニーだ、僕右側行ってないんですよ、アーカイブの、うん、でなんかだから分かんなくて、うん、その後ケニーさんが、昇降機から出てきたアーカイブを右に行って見つけてるっていう感じです。はい、あんまりね、ラウンジ通ってる人いなかったような気がするんだよな、アドミ見てたところ。あ、だから、アドミに見てた、多分僕の白も大丈夫かな。うん。電気室にいたの、センター？違います、僕、貨物いました。貨物ですよね。貨物にも1いたと思う。でしょ？それの、ずっと貨物が出てないから。僕電気室にいますけど、10秒前ですね。最後じゃないです。よしよし。いい具合に反らせてるな。よし、押すんだ。はい、ありがとうございます。停電直しました。かましてしまう。レシーさんの、あの証言的に、私が多分ラウンジ行った後にリオンちゃんがシャワーのところに行ったっていう感じだと思うんですけど、いや、逆だと思います。 リアクターの後じゃないの？リアクターの後、レイシーさんどこにいた？リアクターの後じゃないか、停電停電の時はリオンさんと一緒に、うん、あのシャワーの上のタオルのとこに一緒にいたんですよ。はいはいはい、うん、で、私はリオンさんを置いて、昇降機の方まで行き、で、そこから、綱さんとフルコンさんが来るのを見て、私は昇降機に乗って行ってるので、だからリオンさんをシャワー室の方に残して行ってるので、あ、はいはい、だったらレシーさん違いますね。そう、ラウンジの方で殺してから行くのはかなり、あ、それ、その後、そのお二人はリオンさん見てますか？フルコンさんと、うん、どなたでしたっけ？ペコロさん。フルコンは見てないです。あ、見てない。僕も見てないです。はい、アーカイブにも言ってないです。あの、僕が直近見たのは、あの、フルっぽい。
アーカイブで下降りようとした時にリオンさんがいて、その後ろからレイシーさん来たんですけど、僕はそのままメインホールでケニーさんのとこ行ったんで、も誰も見てないくてアーカイブの右でっていうのがちょっと不可解ですよね。いや、私が停電直した後、ケニーさん、レイシーさん、フルコンさんが左から来て、ケニーさん、レイシーさんとすれ違った後、リオンさんをアーカイブで見て、そういうことになると俺は疑われるのか。ケニーさんはでも白何人か作り出してるからあんまり疑いたくない。あ、本当ですか。俺も疑いたくないですね。そう、この店だと津田さんか、どちらかというとケニーさんよりはフルコンさんになるのかな。センターさんって最後貨物室ですけど、ルートはどんな感じで貨物？僕貨物脇の右先金庫やり、停電だったんで直し行ったら直って、オイルやって、もう一回金庫を再チャレンジして、でその時に合流って感じです。だからアドミンでも見られてるんで。なるほど。どうしても津田さんが怪しいと思うけど。でもそうなんですよ、どうしても僕津田さん怪しいなってなっちゃうんですよね。フルコンさんだってラウンジ向かってないんでしょ。向かってないです。で、ケニーさんもそれを見てくれてる。はい、行ってないです。津田さんがラウンジ通ってるんだもんだって。通ってるのがラウンジ、津田さん。めちゃくちゃ相方、歌われがち。はい、いやこれちょっと、はい、ボタンを押す、ボタンがちょっと、はい、ね、やばい、釣りたいなと思って。押すなら釣りたいですね。はい、もうこれは釣らないともう無理ですね。そうですね。ケニーさんって私とすれ違った後フルコンさん下に行ったっていう認識でいいですかと思います。うん、でもあれじゃないですか、ツナさんが犯人だったらそれまでリオンさんを誰も見てないっていうのがおかしくないですか。だってだいぶ、フルコンさん、ごめんなさい、フルコンさんとケニーさんがアーカイブの方に向かっていって、リオンさんをシャワー室置いてたんですよね。だったら、その二人の目をかいくぐって、リオンさんがラウンジに行って、そこで、ツナさんがキルして、貨物でってなるんで、なんか。停電中じゃなかったですか？停電中ですね。停電中じゃないっけ？私はタオルのとこで重なってたんで、リオンさんがいるのは分かってますけど。あ、そういうことで、はい、そういうことです、そういうことです。だから停電中だから見えてないんじゃないかなって思う。停電中にケニーさんはメインホールから見えなくなりました。僕がタスク、そうですね、そうですね。でフルコンソンシャワーしてましたよね、結構前。あ、してなかったな、誰かもう一人シャワーが、まあいいか。まあ、ダークエヴァー見てるの僕はツナさんかなと思いますけどね。僕もそうです。違うんだったら弁当はないから、テラゾーさんの位置ってどこだっつったっけ？コックピットです。ああ、アドミン情報か。なんかでも、リオンさんの目撃情報ないのが気になるけどな、個人的に。そうですね。視点ケニーさんのセルフしかなくなってんのかなって感じはあるけど、なんかそれもなんか違和感でしかないんだよなっていう。ケニーさんはメインから。タイミング的に上で動き見てたんすけど、セルフした感じじゃなかったんですよね。そうです。ああ、見えてないし、見てくれてんのか。動き見えてたって、フルコンさんってシャワーの方に行ったんじゃないですか。シャワーの入り口ぐらいのところですね。はい、もう1キロぐらいの行き。いや、僕の投票したい。津田さん、釣りたいですね、僕は。ミスったらごめんね。で、そのライン作ってた人もなんとなく怪しく見てます。以上です。ミュートします。かわいそうな津田さん。ボタンを押さん方が良かったね。ゆっくりたまんないのやば。ケニーさん何やってんな。来たり来たりしてる。アドミン見れないんだけど、あ、見れた。もう一回。やりきるしかねえな。
はい、武器庫です。武器庫今日見つけますね、うん、あーそれ言われちゃう。でもね、フルコン、バイタル情報見てたんですけど、結構前に30秒ぐらい前には死んでます。はい、おお、バイタル見た後、貨物室上がってラウンジまで、こっち回りで探しに行ってたんですよ。あ、上がってんの見ました。私貨物室見たんで、はい、レイシさん貨物室、あれテラトさんどこですか。最終一金庫室です。じゃあ僕目線先端しかいないですね。どうやって行きました。電気室でケニーさんと会ったんですけど、僕メインから行ってて、メインの方に上がったのかなと思ったんですけど、いいですか。そう、センターだってメインホール最初のコックピット方向行きませんでした。行きましたよ。でそこからアドミン見て、シャワーに、展望位置だけ覚えてたかな。でそのままメイン行って電気室に行きましたね。下の方通るの怖かったんで、そこで合ってるって感じだから。ケニーさんどうやって行きました武器庫まで。僕で、電気室セキュリティキッチン武器庫です。そっちか行ったんだ、はい、上から行ったように見えたんで、はい、すれ違ってます。はい、あ、すれ違って、あ、了解了解です、はい、でさっき、ごめんなさい、すれ違ってるっていうのはどの辺。フルコンとケニーさんが電気室では合ってます。なんで、ね、ケニーさんが左の方に行ってて、僕はバイタルを見た後探し、右上に探しに行ってた。じゃあ、月系列的にはどっちですか。僕とすれ違って、フルコンさんとすれ違ったって感じですか。フルコンさんすれ違って、僕とすれ違った。ケニーさん。あ、僕と、フルコンさんの後、センターですね。あ、ありがとうございます。じゃあ、フルコンさん。センターのはどういうふうに移動した。僕、コックピットでアドミン見に行って、で、初手、リスポーン覚えて、通信室、エンジン、メイン、電気室ですね。で、電気室でケニーさんと会ったって感じ。それっきも違わなかったけどな、俺そこ取ったけど。まあでもタイミングかもしれないけど。うん。綱さんのラインが見えたからセンターだと思うんですけどね、どうなんですかね。俺は金庫室に行くまで、シャワーメインエンジンと来て、上に行って金庫室なんだよね。そこでセンターとすれ違ってはいないなと思ったっていうのは。了解です。すれ違ってないです。まあ、誰もおせんでしょ。誰か押せる人いんのかな、ボタン。5人か。あの耳を。いやー、キルディスタンスきつい、これ。キルディスタンスきちい、ショート。それはちょっと待ってください。フルコンさん、あ、よかった、見つけてくれた。もうめっちゃ怖え。今ミーティングで僕が上がったら、ケニーさんが僕に気づいて戻ってレポートって感じですね。うん、僕バイタルでケニーさんに会ってて、ケニーさんが多分バイタルでテラゾーが死んでるのを見て急いで走り出してるのも見てて、はい、うん、で今までの行動からも結構ケニーさんとの行動を見てて、どう見ても村人なので、どう見てもっていうのは、どの辺ですかね。どう見ても、うん、まあそのアーカイブのリオンさんの件も左から動いてセルフには見えなかった、
ね、報告してた。で、でも、フルコンさんってリオンさん見てないんですよね。リオンさんがその辺にいるはずなのに。見てはないです。はい。そうです。で、もう一つは、その2回目のやつも、なんだろう、絶対セルフではないと。自分がバイタルを見て、だいぶ冷えた死体をケニーさんが発見してる形なんで、セルフはさすがにない。見つけてる。いうところあたりも見ると、で、今回もバイタルで会ってて、死体を見つけに行ってるっていうような風に見えたので、ちょっとケニーさんを信じたい。ケニーさんって、はい、電気室のそのレポートした時、どっから電気室入ったんですか？僕は、貨物室室から電気室だった気がします。ちょっと覚えてないですね。どっからって言われたら。から電気だったフルコンさんと先にありません？いや、ちょっとフルコンさん、多分、あれなんですよ。多分、なんかリオンさんの死体は、多分レポートせざるを得なかったみたいな状況なんじゃないですかね。相方が殺しててみたいな。あ、でもそもそも、アーカイブドア閉まってたんですよ。三つとも。いやー、なんで上がってくんだ、最後。あんなにカタカタ言ってたら絶対密集してると思うもん。ミーティングでずっと殺しまくってます。あぶねー。なるほど。いやー、ナイスです。ケニーさん、ナイスやね、今の。申し訳ない。いや申し訳ない俺センターさんがベントから追いかけてくのめっちゃビビってめっちゃ DVD やってた、なんならはしごラストしてすごい面白かったんで言っていいでしょうか。金庫からセンターが出てきたのでベントで、でミーティングルームに走って行って、はしごで登ったり下がったりで先端からのキルを回避してたんですけど、途中でレイシーさんが参加してきて、レイシーさんが降りてきたの間違って僕先端だと思って上に上がったら先端がまだ上にいた。じゃあ何あのタイミングで殺されちゃったんですか。そう、上がった瞬間殺して、レイシーさんが後から確認してきた時に殺してみたいな。私まだ上がったんで降りなきゃいけなかったんですよ。レイシー霊界で見てて、私一人だけはしごで、この人は何チェイスしてんだとか。霊界でみんな普通に落ち着いて帰りましたら、急に一人で笑い出したから、ちょっと変なサイドバスかな。僕弁当2回見られてるんで。何やってんだこの二人と思って。リオンさんキル僕ですね。そうだね。ただまあケニーさんが私疑ったから、まあじゃあ私疑ったままでいいやって。いや申し訳ないです。いやね、綱さん見た後に後ろにセンターさんがいたのに、綱さんがセンターさんの方が黒いじゃないですかって言わないところが、もうワンチャンラインだなって僕思っちゃった。そうです、ラインだ。あ、まあそこってラインじゃなかったんですけどね。まあ余計にかばうなって思ったんで。言わなかったんですよね。後ろから普通に診察室扉閉まってて、下から行ってるって話もなかったんで。あえてガチガチにもう固めました、あボタンないの分かってたんで、ラインつなぐだけつないで。キリンさんがはしご登った瞬間、霊界もう大騒ぎ。よかった。いや、すぐ来てくれてよかった。今めっちゃカタカタ言ってっから、チェイスしてんなと思って。もうチェイスしかできないよ最後。そうね。でも怒涛のキルだったね最後、すごかった。いやすごい、頑張った。あれ先端さんじゃないとできないよ、あれすごい。キルディスタンスがきつかったな。あとレイシーさんもあそこフルコンさんと一緒にあそこ行ったのが賢いですね。リアクター直しに行ったら偉いですね。いや最初私反対側行こうと思ったんですけど、レイシーさんだったんだ、左だったの、左出してくれたの。そうそう、よかった、そう、最初右行こうと思ったんですけど、寺蔵さんが降りてこれないんじゃないかって思ったんで、そこではしごでチェイスしてたんで、どこのタイミングで殺されたか分かんなかったんで、だから、はいはいはい、左行っておいて、2人がいなかったら多分上か下で殺されてるんだなって。なるほどね。でやっぱ上で殺されてた。あそこで早めに確認しに行かなかったところは何だったんですか。多分いや私あれなんですよね、タスクがまだ残ってたんで、あそこでうろちょろしてるわけにはいかなかったんです。だから降りて行こうと思ったんですけど、やっぱテラゾンさんの死因はやっぱレイシーだったんです。確かに。いや申し訳ないですね。こっちが降りてきたんだ、上に上がれ。あー今のレイシーだった。レイシーさんや。黒と赤は間違えないでほしいですね。いや見えないからね。いや見えないから、音だけでチェイスしなきゃいけないから、ラグとかも。私のせいです。